てに国際の感謝デー。ご来店をお待ちしております。国際より感謝を込めて。草の根の国際交流は新潟の小さな町からも始まっています。新潟市の北東およそ45キロ、人口わずか3万人足らずの中条町が今町を挙げての国際化に大奮闘中です。過疎化に悩む中条町は町を活性化させるためにアメリカの大学の日本校誘致を計画。他の自治体との激しい競争にも勝ち、見事誘致に成功。アメリカの大学を輸入してしまったのです。サザンイリノイ大学新潟校は去年5月入学期に合わせて慌ただしく開校。校舎もまだ間に合わず仮校舎での授業です。授業は徹底して英語で行われます。先生たち全員が英語を使わない国の人々に英語教育を行う専門家ばかりです。最初の1年目は集中英語講座、次の2年間は一般教養、そしてこの課程を修了した者がアメリカの大学に留学します。大学誘致の成功に続いて町が再び驚いたことがありました。日本中から留学希望者が殺到したのです。それも予想をはるかに超えた人数。そこで最初の予定人員の3倍、450人を入学させました。小さな町の人口が一気に増えました。空前の新築アパートラッシュです。アメリカからやってきたのは先生40人とその家族合わせて60人。今年の春にはさらに大勢の新入生を迎えることにもなるのです。はい、いかがですか。美味しい料理負けてますよ。素朴な町がいきなり国際化。町の人たちも好奇心いっぱいに対応し始めました。お父ちゃん、いい酒切ってあげな、ほら。はい、いらっしゃいませ。はい、Good for business。ビジネス？ああ、ビジネス。サザンイリノイ大学の本校はシカゴから南へ530キロ、果てしなく広がる大穀倉地帯の中、カーボンデール市にあります。伝統ある総合州立大学です。今年創立120年目を迎えました。豊かな自然に囲まれた広大なキャンパス。学生の数はおよそ2万4000人。町の人口の半分がこの大学の学生です。大学が力を入れているのは国際交流です。全学生の1割が留学生。アメリカ中部の小さな田舎町にあるこの大学に世界100カ国からの留学生が集まっているのです。授業は徹底した少人数制です。教授1人に対して学生は平均18人。大学の大きさとは対照的なきめ細かな教育を実践しています。時代の先取りはここにも見られます。公共放送のチャンネル権を買い取り、定時ニュースを流しています。キャスターもディレクターもみんな学生です。さらに飛行場までありました。大学が所有する小型機は50機。近代経営にも力を入れているこの大学の威力をまざまざと見せつけられます。
学生たちは操縦免許をわずか$1000で取ることができます。新潟港は初めての海外進出の試みです。We are desirous of internationalizing education on both sides of the Pacific Ocean. We very soon will be developing a program whereby American students will come and study in Japan side by side with the Japanese students. We have the opportunity now at 3 levels to bring about a partnership between Japan and the United States in this very sensitive area of trade development. 大学院生のアンナ・平田スミスさん。大学と中条町との間に立って協力関係をサポートしています。4月から新潟港の初代学長となるローン博士。世界の教育現場を熟知した国際派です。新潟港にはこの本港と同じような豊かな教育環境づくりを求めました。敷地は22万平方メートル。キャンパス全体が公園のような設計になっています。大学が多くの候補地の中から中条町を選んだ理由は、町そのものの環境や雰囲気がカーボンデール市によく似ていたからです。大学進出を機に2つの町は姉妹都市の協定を結びました。This is something that we are very, very proud of. 7,134 miles west of here is Nakajo. 将来はお互いの経済の活性化も目指しています。新潟港の本校舎の完成は今年5月の予定。春の訪れとともに北国のこの小さな町がいよいよ国際化に向けて本格的に動き始めます。急速な国際化を前に町は町民のための英会話講座を開きました。商店街のご主人やタクシーの運転手さん、農家のおかみさんなどさまざまな人が集まってきました。月謝は月1万円。350人の定員はいつもいっぱいです。I can speak English a little, but English is very difficult for me. 聞き取れるって言いますかね、少し分かるようになってきたっていうところが大変いいところですね。将来は、外国旅行して自由に話せたらいいなっていうのが、夢ですけども。一方アメリカの先生たちも日本の生活に慣れるのに一生懸命です。ケリー先生は子連れでやってきました。壁を目の前にしての食事。憧れていた日本の生活ですが、家の狭さには少々戸惑い気味です。長男のエリオット君を地元の保育園に通わせています。子供たちはあっさりと国際交流、言葉の壁もひらりと飛び越えます。春にはこのヴィンセント君も保育園に入れる予定ですが、パトリシアさんは不慣れな手続きにちょっと頭を悩ませています。小
ケリーさん一家の家族ぐるみの国際交流は実はもう随分前から続いているのです。日本に来る前はマレーシアにいました。英語教師として3年間地元の人たちと交流してきました。Where will you be? Where do you think you will be? Sure. What time will you probably get up? 地方には都会が失ってしまった深くて息の長い人間関係があります。パトリシアさんはその豊かさの中に魅力を感じ、積極的に飛び込んでいきます。朝毎日炊くんだって。エリオット君ほら弁当持っていくから。ケリーさんスマートになったね。No. いやスマートだったね。Just dark clothes. Thinner. My hair is long. Dumb. Manichi. Slim no. ケリーさん食べないのね。朝も食べない。朝食べない。みかんコーヒー。言葉や文化、習慣の違いは同じ場所で共に暮らすことによって少しずつ近づけていくことができます。アメリカの先生たちも積極的な交流を始めてきました。ここでもちびっ子たちが主役。素直な国際交流をします。お父さんたちも負けじと頑張ります。町の活性化のための学校づくりが思いもかけぬ方向へと展開。草の根の国際交流が北国のこの小さな町からも始まっています。Tokyo's famous waterfront. 国際のエースと覚えてください。システム運用の国際のエース。